税を課す中国製品の回収リストを承認しました。複数の欧米メディアが伝えたものです。アメリカ通商外局が15日にと公表する方針ですが、制裁を発動するかどうかは明らかになっていません。アメリカの制裁を発動するのは中国がアメリカから輸入する大豆や自動車など25%の追加関税を課すという構えで、米中の対立が一段と激しくなるのは確実です。東海道新幹線で乗客の男女3人が殺傷された事件で、愛知県岡崎市にある逮捕された男の祖母の家から日記とみられるノートを神奈川県警が押収したことが分かりました。この事件で逮捕され、殺人の疑いで身柄を検察庁に送られた小島一郎容疑者22歳は、人を殺したい願望は昔からあったと供述しているということで、神奈川県警は過去に書かれた内容から事件を起こした動機などを調べることにしています。小島容疑者が去年12月に祖母の家で暮らしていて、県警はおとといこの家を家宅捜索。仙北警察署によりますと、今日午前2時30分ごろ、国道岩手県方向に走っていた大型トラックが反対車線をはみ出して道路脇の住宅に突っ込みました。当時家にいた男性に怪我はありませんでした。この事故で大型トラックを運転していた新潟県の60代の男性が仙北市内の病院に運ばれ手当てを受けています。男性に目立った外傷はありませんが、脳内出血が確認されているということで、警察が事故に至った状況を詳しく調べています。緑豊かなまちづくりに役立ててもらおうと、自動車会社がソメイヨシノの苗木100本を県に贈呈しました。苗木の贈呈は秋田城鉄道とトヨタ自動車が共同で行うふれあいクリーンキャンペーンの一環で行われました。キャンペーンは緑豊かなまちづくりを目指し、緑の大切さを知ってもらおうと1976年から行われていて、今年で43回目の贈呈です。県に贈られたのは、震災復興の後押しをしようと福島県で育てられたソメイヨシノの苗木100本です。佐竹知事はこれまでにも多くの苗木が贈呈されたことを受け、桜が植えられたことでちっちゃい時からアイクリームが好きで、本当になんかね、やっぱ手元に年齢ってすごく出るんだって。ダメだね。それを気にしていかないとっていうのがやっぱちょっと思いましたね。ちょっと続いてのね、行きますか？まだ行けますかね。大輔さん今マイク入ってない？入ってないんですか？はい。橋本、あら、橋本のラジオみたいな。あ、だってね、ほらさっきサクサクなチャーブルジンク言えなかったから。私たちが番組を乗っ取るって。じゃあ続いてのメールいきたいと思います。ラジオネームバッツ食い込む.comさんからいただきました。はい、すごい名前ですね。ですね、メンバーの中でこれはいい加減直してほしいことがあったら教えてください。私たちチャーブルジンクエティのメンバーの中ですかね。あります？なんだろう。私、橋本的には個人的にモロリン、あら来ましたね、私にはね、本当にもうまさに今日もそうだったんですけど、はい、仕事前にランチしようって言って私から誘っていいよっていう返事をモロリンがくれて、はい、それはまあ私がこの時間ぐらいからだったら動けるよって言ってた時間の、まあ、2時間ぐらい前、はい、だったんで、まあ、十分に準備をしてその時間には集合できるはずだったんですけど、やっぱモロリンとね、例えばじゃあ15時に待ち合わせって言ったら、ごめん15時15分でいいって一回まあ来るんですよね。あ、いいよってで15時じゃあ半でもいい、はい、その10分後ぐらいまた来てみたいな。結果合流できるのは16時とかなんですよ。
のランチに行ったんですけど、ランチ行った時に、まあ、そういう会話を23箇所したんですけど、23箇所とも「あれ嘘だっけ?」みたいな感じで言われて、いやなんか覚えてないって言うんですよ。これいやそれはごめんって思うけど、多分だけど今このラジオ聞いてくれた人どうでもいいからって話自分たちにしといてなんですけど、多分どうでもいいと思う。次のメッセージいきましょう。ラジオネームペチェニョンさんからいただきました。ありがとうございます。ですね、橋本愛菜さん、森深亜美さん、初にお目にかかります。初めましてです。初めましてってことですね。ありがとうございます。そこで橋本さん、諸塚さん、うまい棒の味に例えると何味ですかという、私たちがってことですね。面白い、ちょっといただきましたよ、お便りを。うまい棒の味に例えると、うまい棒の味か、いっぱいあるからね。ちょっと待って、決まった？もうはね、ちょっと決まったな。でも今話したんだけど、自分それどこだと思った。本当？なんかわかんない。ポタージュちなみに大好きだし、私ポタージュ美味しいじゃん。結構なんか胃に来る感じね。コンポタージュですみたいなのが胃に来る感じが、橋本愛菜ですみたいな。重たいとやめながら。いやなんかこれあれですか、大輔さん。大輔さんから見た私たち2人のってこと？大輔さんから見た私たちのうまい棒を例えると、モロリンがサラミ味、私はピザが、なんか嬉しくないの？なんかどういうことなの？脂っこいってお互いだから脂っこそうなのなんかねすごくないですか？うまい棒に例えると斬新だね。伝わったかな？初めましてですもんね。初めましてなんですよ。ポタージュ味とサラミ味の女2人です。はい。サラミですもんね。宿題セブンティーン。セブンティーンですよ。ミニミミカルビ食べちゃダメ。左ミニミッキー、右ミニミニ。どうぞ。ミニミニ。宿題シックスティーン。浜湯さん20周年おめおめはゆ。おやゆ、おやゆ、おはゆ、おややゆ、おやゆ、おやゆ、おやゆ。あれ？全然ダメじゃん。ラジオのアナ火曜日大好きマナーダッシュタイム
ければ、はいもう、ぜひツアーの方よろしくしますお願いします。それでは最後にもう一回なんだって帰りたい。帰らせないよ帰らせたくないんだけどさねえ仕事ですからね忙しいですからねじゃあ最後にもう一曲だけ聴いていただけますかもちろんです。今この4時台ということでね、今日まだ寝てる方もいらっしゃるし、これからお仕事の方もいらっしゃるかもしれないですけれども、一度聴いたらハッピーになれるこの曲を聴いてもらいたいなと思います。チャブラチンクエンティでハイテンションワッカ人生。大輔笑いたちショーを歌う今夜のお客様はチャオペラチンクイッティの橋本愛菜さん、そして小野塚かなみさんでした。ありがとうございました。またのぐらいでお待ちしております。ありがとうございました。してきてください。